はい、兼六院に入りました。まあいろいろと見ていきましょう。カツラの木。あ、何？なんか前見ました。ずら？ここはお手洗い。桜。どっち行きます？こっち行きましょう。はい、じゃあこっち行きましょう。名物納豆餅があります。あ、なんか順番待ち、写真の順番待ちだ。はい、よし、回してきた。おお、いい感じじゃない。いいよ。はい、じゃあ一緒に入りましょう。雨の中兼六園にやってきました。雨ですが、なかなかいい場所です。おー、灯籠。結構降ってきたね。へえ、琵琶湖から取り寄せたんだって、これ。え、世界一広い。でかい。日本一。日本一。日本一広い湖、琵琶湖の松の名所、唐崎から種子を取り寄せ、育てました。琵琶湖ってあったでしょ。滋賀県。ここは、へえ、神の甲羅の形してんの。そこの島が、島っていうかちっちゃいとこあるじゃん、あれが神の甲羅の形してんだって。亀甲島と言います。金沢神社。はい、一礼。ペコリ。はい。わあ、
ハスの池。うわ。おー、雰囲気あるね。ここは龍神を祀ってんの。これは誰を祀ってるのかな。これ、あー、やっぱ前田が加賀藩帽子ちょっと本当にいいです。ちょっと、うん、お清めを。そこで甘いよ、うん、はい、OK、うん、そこに乗っければいいの、竹のところに。そう、じゃあちょっと手を合わせていきましょう。拍手。はい、じゃあ伏見神社みたいに行きますか。こっち見て。ゆう、ハハハハハ、いい、行く行く。うわ、べちゃべちゃ。ちょっとね、雨が尋常じゃないね。